はい、というわけで皆さんこんばんは、こんばんは、こんにちは、めいやです。今日はですね、なんとマリオカート8デラックスの、ダウンロード新コースのね、ダウンロード2第2弾が来たということで、マリオカート実況者さんだったりね、いろんな実況者さんと一緒に新コースを初日杯という形でやらせていただくことになりました。で、僕はね、予選グループ A なんですけれども、トレインさん、サワヤンさん、ヒラギミュウさん、ナナコさん、愛の戦士さん、トリッピーさん、慎太郎くん、ゲンさん、リンゴさん、ナンバーナインさん、ユキドラさんとね、一緒に走るということになってます。シドニーは俺結構やったんですけど、それ以外はほぼやってないに等しいんで、まあほぼ初見になるんですけど、まあシドニーでね、頑張って1位取りつつ、他のコースもごまかして上位狙えるように頑張っていきたいと思います。よろしくお願いします。応援ね、お願いします。うわ、緊張するな。実はね、前回もね、新コースのやつにお誘いいただいて参加はしてるんですけど、結構ボコボコにされたんで、頑張りたいですね。ただ前回はマリカ勢がめちゃくちゃいっぱいいたんだけど、まあ今回もマリカ勢めちゃくちゃいっぱいいるんだけど、そのあのね、母数が多くなったんで、今回は結構ね、ナナコさんとかリンゴさん、ゲンさんとかみたいにね、アモアス勢も結構いらっしゃるので、頑張りたい所存。ここは少しだけ練習したよね。ここは特にターボはためない。もうただただまっすぐ走るだけ。で、ここら辺からしっかりコインを集めて、いや、いいよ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 。トレインさん早いな、やっぱり。コインもうちょい取った方がよかったか。アイテムは取れてる。あとはこの赤コーラをどうするか。投げますか。 OK、 1位に出ていく。いいんじゃない。コインなのが心配だが、いいよいいよ。少しだけやったかいがあるよ。1位、オッケー、ナイスだね。いただきますと。よしよし、これ完全初見の人もいるんで、完全初見の人もいるんで、ただルールでは初日杯ということで、やっぱりね、マリオカート実況者の方も動画を撮ったりしてるってことでね、完全初見は無理でしょっていうことで、まあ初日入ってことでやらせてもらってます。ふう、よかった。ニューヨークドリームは少しだけ走ってたからね。さあ、マリオサーキット33なのか、ネロちゃんの口なのか。ここマジで音楽がね、ちょっと苦手なんで、耳じゃなくて目に集中します。とりあえず1コース1位取っとくだけでもかなり違うと思うから。あ、間違えた。あっそく投げ、そく投げチンパみたいになっちゃったよ。やばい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 。あー、そうなるよな。落ち着いていこう。ここ多分ね、そこそこね、後ろからもね、強いはずなんで、使ってみますか。いや、キノコ1個じゃ足んねえ。あっ、ナナコさんやめろ、ナナコさんやめろ。ナナコさん前に投げてくれてる。
なるほど、早いね。ファミコンでやり込んでたか、ファミコンでやり込んでたかこれ。青コラを投げていき、おお、うわマジか。ここでサンダー振るか。ナンバーナインさんが前にいるが、しっかりと取って、地獄か。ここは天気悪すぎだろ。めちゃくちゃ快晴だが、天気悪すぎる。10位だ、やばいぞ。あ、でもまだ2周目か。長いんだよなここ意外に。ここら辺で入れましょう、適当に。俺ロンキは何も知らないんで。いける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 、悪くないよこれ多分。バナナ気をつけて。オッケーオッケー、2位、これはいい、これは抜けたんじゃないですか予選。1位です、暫定1位取れてるよ。いいねいいね。ここも少し走りましたけれど、ほぼわからない。なんかね、山の横にさ、ショトカみたいなのがあんのよ。そこのね、グライダールートが速そうだなっていうのは分かっているんだが、まあ例のごとく論機も全て分かりません。コインを集めていきたいね。おーい、ドリッピー、あ、ドリッピーいっちゃった、マジか。やばい、やめてやめてやめて、リンゴさん、あーやめて、やばい、散々散々、あー終わってる、あぶらぶら。一回打開しよう、これだ、ここ打開もいけそうな気がするから。ここどう、ここ結構いいんじゃない、この細いところ、この細いところをキラーで走り、そしてキラーサンダーを回避して、サンダーを回避して、しっかりアイテムを取って、危ない、なんかうまくいってるぞ。いや、リンゴさんに当てられた。赤にが飛んでくる。何さ、ここら。いや、でも、まあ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 、妥協妥協。悪くないっす、悪くないっす。悪くないよ、悪くないよ。まだ1位、まだ1位。このまま行きたい、このまま行きたいね。ここも少し走りました。ここはね、マジで何もない気がするんだよな。ただただなんかその陰付き、陰付きが大切な前子ってイメージですね。うん、コインを取るかアイテムを取るかって感じか。山内さんが鉄球に引かれている。ここはガチで陰付きが大事。あ、やばい、ミスった。あーやばい、これこれやばい。リンゴさん、俺たちピンボールしてるよ、一緒にピンボールしよう。ダブルはしっかり取っていきたい。やばいね、最下位ですね。ダブルしっかり割って、
応ここでスター使っておこうか。一応6まで来たので、ここからミスらずにコイン集めていこうか。外周で、あ、1枚ちょっとやった。気持ちいいなこの音。お、スター引ける。早いんだ前。それともあれか、外側だから若干のバグもなのか。そこ可能性あるな。一応7位でしっかりスターでダブル交換をして、あ、無敵2枚。これ3打出てる可能性あるね。6位でダブル割って、慎太郎が2位にいる。オッケーオッケー。これでこのミドさん回していきますか。綺麗に走れれば3位は取れそう。インをしっかりついて、3位でいいゲームにしよう。ここ結構カーブ深いんで、しっかり走ってついて落ち着いて、いやこれはね、ミドさん持ってきます。おお、ファイアボール後ろに投げている。ファイアボールが飛んでくる。やばい。5か。オッケー。まあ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 、あそこの赤コーラ投げなくてよかった説はあるけど、まあなんとかね、上位には食い込めてると悪くないですね。ドレインさんに抜かれちゃったけど2位。いや、いいっすよ、悪くないよ。次行きましょう。ここ実はめちゃくちゃやり込みました。ここだけめちゃくちゃやり込みました。ここはね、今んところワールドレコード多分ゴーチはできてるので、ここは1位を取りたいところ。ミスティック、まあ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 、まあ、ここはね、オッケーオッケー。風もらって慎太郎のあれ怖いな。いやー、食らうか。いや、前走れねえな。コインが足りてないですね。やっぱり TA と全然違う。このキノコが強いんで、ナインさんが死んでいる。オッケー、3位まで来た。コインは取られちゃうが、いいよ、いい走りできてるよ。ここは UMT 貯めて、いやー、取られるか。まあ最後ね、ここ SMT でいいか。で、こう最後こうね、抜かれた。オッケー、2位。最後の木野さん助かったな。あれ多分慎太郎から取ったやつかな。オッケーオッケー。これはでかい。トレインさん強いな。ふう、まあでも走り方が分かったんで2位なんとか取れました。ゲンス危ない。
ここはショトカが結構強いし、しかも滑る結構短めのコースなんで、意外に、なんだ、あ、こんな感じなんだ。これね、ポンちゃんが歌ってた、マジでミニターボ出んなーい、マジでミニターボ出んなーいって。ここラグやばいね。あ、危ない、間違ってボム投げちゃいました。さあ、そうそう、4位で今のところ走っているが、え、何は、何それ、え、サワヤンさんの今のルートなんだ、邪魔だよー。ちょっとし、あー、7位から、あー、ひどい、これ一回落ち着いた方がいいかもしれないな、これ一回落ち着いた方がいいかもしれないな。あ、そこの、そこか、そこそこ、そういえばそこあったな、ショットかな、早そうだね、あそこのショットかね。さあ今のところ11位、ゲンさん、ユキドラさんの後ろにつけている状態、しっかりアイテムは割っていきたいんだけど、インを割れていく、キノさんなのでここで使って、ここでスターがなんか来てたら OK、 スターはでかい、ここのスターでかいよ、 OK、 このキンキノでまくれるだけまくりたい、オッケー、5位ですね。まあまあいいでしょう。いや、早かったな。沢山さんめちゃくちゃ早かった。もうちょっとだった。ナイス。いや、結構後ろ盛り上げてきましたね。トレインさんがちょっと抜けてる感じかな。さあ、7レース目はキノコキャニオン。ここはみんな練習してるだろうな。ここマジでやばそうなんだよね。ちょっと走った感じ、かなりやばそうなステージ。ここはちょっと諦めの姿勢で行った方がいいまである。ああ、すごいすごい、これちょっと妥協の左コインです。ダブル割れんだあっち。いや、妥協の左コイン強いぞ、意外に。いいよ、あー、これダメなのか。ここらにボム兵を置いて、ドーン、リンゴさんをスナイプしていく。いや、妥協の左コイン行きます俺は。これダブル割れるのでかい、しかもコインも美味しい。いい、走んないでくれよ。いやー、引かれてしまうが、まあ結果的にサンダーを軽減する形ができた。8位か、まあ、ここでも上がっていけそうな気がする。アイテムをゲンさんがトルさんと取って、これまっすぐ行きましょう。ダブル割って、あ、テルサ使いたい、早くテルサ使いたい。5位、うわ、最悪、どうだ、5位かな。ごまかし続けて7レース、なんとか今のところさあ抜かれちゃいましたが、3位にはつけられている状態です。最終レースいきましょう。ここはね、半重力のコースでかなり難しそうな感じがするんですよね。
今んところね、ごまかしてごまかして上位は取れているので、ここはまあアイテムをしっかり、あ、1個か、ここの J でピンをしっかりついて1位に踊り出ていく。これ多分、ああ、ここむずいね。ここコインをしっかり取っていきたい。左行く、左でダブルがあって、トリッピー危ないよ。ここはね、ここで JA 出して3つ J が出るんですよね。一応削っとくか、あれぜし。いいよ、ミスったね、トレインさん。このまま行こう。いいよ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 、いいんじゃない？かなりいいよ、かなりいい、まっすぐ綺麗に、まっすぐ綺麗に、かなりいい感じに走れております。気持ちよく前逃げが気持ちいい。ここはしかしトゲが来てしまっている。これ後ろに投げといてテロを起こして、あぶね、投げてきそうな気がした。一応あれは消しておいて、トレーサーそこライン変えていくか。ここは多分左の方が速そうな気がするけど、キラー赤引けたら勝ちか。あーでもダブル、ダブルアイテム、ダブル防御あるか。やべえな、これミスったか、いけるか。よしよし、危ねえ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 、2位、オッケーオッケー、ごまかしました、2位です。気持ちよく走ってただけだったな。予選8レース、なんと2位を取ることができました。素晴らしい。いやでもコースをちょっと知っといてよかったなっていう部分は結構ありましたね。初見でやってる人もいるから、そういう人に比べるとちょっとね有利だったかもしれませんけど、まあ、それでもトレインさんとかね、ナンバーナインさんとかサワヤンさんに食いついて、なんとか2位、ナイス。